標高八市のペオは、神様を祀る宗教施設で、その周りにある市場でこう呼ばれるようになりました。日本でいうお寺の門前に立つ市のようなものです。この市は八市といっても昼も営業していて、一日中この賑わいです。八市のメインは何と言っても B 級グルメで、美味しそうなものが文字通り軒を連ねて並んでいます。